皆さんこんばんは、ただしゅんです。今日もエルベツゲーマイチームやっていきたいと思います。今日はですね、今この下に書いてるんですけど、モーメントオブザマンスがですね、今月も来ました。2月かなが来てまして、今回はですね、ジャモラントがゲットできますよっていうことになってます。で、期間はね、4月12日っていうことで約1ヶ月あるよというような形なんですけど、今回はですね、もう意外とすんなり終わっちゃいました。私もさっき終わって、プレイ時間は3時間から4時間ぐらいで全部取れたかなっていう形になります。それではね、ちょっと開けていきたいと思います。ジャモラントのね、ダークマターなんで使えるかなっていうところだと思うんですよね。今ダークマターはそれほど多くないので、ぜひね、皆さんも取っていただければと思います。ただね、私の場合今ドンチッチがいるんで、まあ使うかどうかっていうとちょっと悩みどころですね。はい、ジャモラントのダークマターですね。モーメント報酬でダークマター出るなら全然いいですね。でですね、まあ能力は皆さんね、見れると思うんで、そんなに大丈夫。はい、終わってますね。はい、ジャンボラントもほぼ A プラスですね。バッチもですね、24と34、殿堂入り24のゴールド34というような形ですね。で、能力値自体はですね、まあドライブがすごくて、一個ネックは、まあポストがちょっと弱いなというところで、インサイド突っ込んだ時にですね、最後ポストになった時に厳しいかなっていうところがありますね。まあ、あとはですね、ドロアファールも高いですし、シュート、ミドル、スリーポイントももう95以上になってるので、まあ申し分ないかなというところですね。で、ボールハンドリングも高いと。で、まあペリメーターも93あってっていうところですね。で、まあ魅力的なのはスピードですね。97。で、ボール所持も97、加速も97なので、まあもう、5アウトで1オン1するとか言うんであったら全然おすすめなんじゃないかなと思いますね。まあ、やっぱ体の強さが69なんで、ちょっとそこが今の環境だと厳しいかなっていう気はしますね。で、毎度おなじみのチェックに行くかっていうと85なんで全然チェック行きますね。コンピに任せてでも全然 OK。で、バッチ自体はですね、まあ、ほぼほぼついてるんじゃないかなっていうところで、何がついてないかだけ見ましょうか。ついてないのが、コーナースペシャリスト。ほうほうほう。ポストスピン、ドロップステッパー。まあ、インサイド系は使わないんでね。リムプロテクターも身長がないんで、そんなにお勧めできないかなっていう感じですね。まあ、オフボールの天才、ぐらいですかね。まあ、あとセットシューターとか、滑らかなオフボール。まあ、それくらいですね。おそらく多分、つけれるのもですね。バッチも多分、5、6個くらいしかつけれないんじゃないですかね。あ、めっちゃつけれますね。めっちゃつけれるけど、そんなにつけるものはないかなっていう印象ですね。それではね、ちょっと使っていきたい。フリーでね、動き見ていきたいと思います。はい。ジャモラントの準備できました。ホットゾーンはね、もう全部ですね。タイミングは全然出ますね。そんなに早くもなく遅くもなくっていう感じですね。全然打ちやすいと思います。で、スピードがね、めちゃくちゃ速いっていうところなんで、あ、まあ、それ早いっすね。全然早い。で、全然打ちやすいかなと思いますね。全然使ってて、使いやすいと思いますね。普通に、レイアップもうまくいきますし。
メンツはですね、誰でやろうかな。ジャモラント、ルディゲー、ルディゲー微妙だよね。ブチェビッチが好きなんですよね、個人的に。ブチェビッチとルディゲー、ルディゲーにしようか。他にいるかな。カーメロ、ディスセンジャー、まあルディゲーでいいか。ちょっとこれでやっていきましょう。はい、やっていきましょう。まあみんなそうですよね、みんなアジェンダ消化してるっていう感じですね。ゲイリーペットのね、アジェンダ大変なんですよね。スティール6回。それではね、ジャモラントでちょっと遊んでいきましょう。スピードもそんな速いとはな、思わないんだよな。ジャモラントでいきましょう。ゲイリー・ペイトンだからなんかめちゃくちゃスチール狙いに来そうだな。いやーめちゃくちゃ飛ぶな。スクリーンでちょっと攻めますか。まあそりゃスピードマッ違うよね。まあインサイドは、まあドライブしたらほぼほぼ決めきるような力はあるって感じですね。ちょっと慣れてないからうまく使えてないですね。申し訳ないです。よいしょ。なんかでもなんか全然ぶち抜けてないんすよね。いやもうちょっとぶち抜きたいんだよな。マジか、焦るな。ちょっと違うかな。もうちょっと綺麗にぶち抜きたいんだけどな。なんか違うかな。よいしょ。この3は完璧だな。殿堂入り欲しいよね。ついてて欲しいな。まあこんな感じですね。ちょっと私は合わなかったんで、はい、こんな感じでちょっと使っていきました。まあ、使う使わないはね、人によるんで、皆さんもぜひやっていただければと思います。でですね、最後なんですけど、今回ですね、結構簡単でしたね。どれだっけな。これか。特に最初の方は、マルチをプレイするだけとか、チャレンジだけとかでできますんで、普通にできるかなっていう感じですね。で、ルビーのやつもですね、普通に25点取りなさいとか、トリプルスレッドで22点決めなさいとか、特にもう何か一緒にできるようなものが多かったので、もう先にですね、報酬が何が目指せば手に入るのかっていうのを書き出して、
で、それでゆっくり一緒にやっていけばですね、普通に3時間ちょっとぐらいで、3時間4時間ぐらいで手に入るかなとは思いますね。で、何が一番だるかったかっていうと、まあ最後の方にある、まあ、ブチェビッチの 36.83 ブロックと、あとはですね、デションテマレーのトリプルダブルは結構めんどくさかったかなっていう感じですね。あとは特にはそんなにっていう感じですけど、まあ、あとこれですね、ゲイリー・ペイトンの、ロックスティールが結構だるかったかなっていう感じですね。やっぱスティール系はちょっとね、めんどくさいんで、それだけですね。あとは、あとこれですね、ジャクソン・ヘイズの22点を決めなさい。で、シュート成功率、まあ、フィールドゴールパーセンテージを 100% にして決めなさいっていうところで、まあセンターなんで、ピックアンドロールで、ガードにつけばほぼ 100% 決めれるんですけど、たまにね、落としたりすることもあるので、結構これがめんどくさかったかなっていうところがありますね。なんか、妙な緊張しちゃったんで、こいつが一番めんどくさいと思います。あとはですね、普通に、すぐ消化できるような形のものなので、ぜひやっていただいてですね、ダークマターのジャモラントをゲットしていただければと思います。そんなところですかね。モーメントオブザマンスも終わってますし、クラッチタイムも終わってますし、で、今ドラフトやってるんで、それを終わらせれば、あと何しようか。で、トリプルスレッドオンラインもゲットしてますし、あと何しようかっていう形ですけど、ぜひね、皆さんも、早めにジャモラントゲットしていただければと思います。それではですね、本日の動画はこれで終わりにしたいと思います。皆さん見ていただきましてありがとうございました。